こも越えてゆけるから誰も我慢はできない止められないさ踏み出した道が続いているのかも気にせずにただく早く遠く空を飛ぶための翼
け出すよ。君のために立ち止まってもいい。傷ついた時は支えてくれる人がそばにいるから。その手伸ばして繋いだ手と手、切り開いてく明日への道。
に溢れた明日を見つけ